上運動食ブータニッピーようこそ。さて本日の動画はこちら。ではごゆっくりお楽しみください。テリーの月見マーガーやリップさんのポーズ3種類とアイスコーヒーを食べたいと思います。去年は、もうすぐお月見の15夜、お月見の時期ですからね。いや、今日か。その辺の去年はマクドナルドでやったんですけど、で今年も出てるんですね、マクドナルドで。新商品を含めても同じところやっても仕方ないからので、今年はロッテリアからお月見を楽しみたいと思います。ロッテリアのハンバーガーって、食べた記憶はないんですね。ポテトは食べた記憶があることあるんですけど、なので楽しみですね。それではチャンネル登録よろしくお願いします。まずはこちらのチーズバーガーからいただきたいと思います。中に入っているメゾン焼きが美味しそうな卵もしっかり見えてますね。ではいただきます。卵やチーズだ多分これ。いただきます。続きましてはリブさんの方、レタスの香りが鼻にきますね。これも美味しそうなんで結構怖いですが、これは食べるの大変そう。それではいただきます。すぐにちょっと見えづらいですけど、ではちょっと結構重量感あるな。ではいただきます。マクドナルドとはまた違ったボリュームと美味しさがありますね。マクドナルドは小ぶりで食べやすさをベースにちょっと上乗せしているようなイメージですが、こちらは最初からかなりのボリュームがしてますね。食べ応えを求める方であればマクドナルドよりもロッテリアの方がいいかもしれません。卵もトロトロですからね。まず3種類すべてで放置することがいずれも結構なボリュームで食べるのは大変でしたね。でもそれだけはいっぱい頼んで美味しかったですよ。で絶品チーズバーガー月見は中の卵とお肉のチーズのバランスが程よくて口の中でうまく混ざってくれましたね。卵は特にふわふわで美味しかった。でこちらのリブサンのポークはレタスがたっぷり入っている野菜多めで、結構野菜の香りもするので体を気にする方もこちらの方がいいかもしれません。そしてこのエビバーガーはたっぷりのタルタルソースが噛んだ瞬間にブニュッと出てきて、その辺のちょっと汚れそうな気もしますし、実際汚れるんですけど、それ以上に味がかなり強く押してきて美味しかったです。エビもカツもサクサクしていましたし、エビの食感も楽しめましたね。で、自分は今回の3種類の中だと、一番サクサクしていたカツがあったこのエビバーガーが美味しかったので、今回はエビバーガーを代表としてこちらの方を4点とさせていただきます。だから今年の今年のお月見もいろいろ食べてみたいですね。まあ、お月見食べるものではないのですけど、ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると、そしてよろしければ他の動画も見ていただけると、動画を拡散していただけると嬉しい。円の収入お楽しみいただけましたか？もしそうでしたら、チャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。ではまた次回の演目でお会いしましょう。